こんにちは。スピリチュアルで夢実現を提唱するスピリチュアルアカデミーザガイアハウスオーストラリアの開運先生術師新海真希です。今日は伊手座の新月についてのお話、最後に12星座別のアドバイスもありますので、どうぞ最後まで見てください。そして今ここにたどり着いてくださった皆さん、初めての方もウェルカム、とても嬉しいです。ぜひまだの方はチャンネル登録をしてください。そしてインスタグラムでは毎週金曜日の朝ですね、インスタライブをして皆さんに開運波動をお届けしております。それから、よいしょ。ブログも毎日星読みブログ書いておりまして、毎日のアスペクト、からのね、星読みもしておりますので、ノートやブログの方もぜひご覧ください。さて、それではですね、2025年6月の11日、伊手座の満月、日本時間では夕方の4時43分ぐらいですから、まだ、このアセンダントという地平線上よりちょっと下に月がある瞬間が一番の満月ですけど、その後もうすぐに上がってきますから、結構綺麗な、ね、夕方、ちょっと暗くなってくると、地平線上にめっちゃ綺麗な満月が見れるんではないかと思います。そしてですね、今回の伊手座の満月ですけれども、サビアンの度数は21度。先生術では各ね、360度のこの中に全部1度ずつですね、割り当てられた言葉がありまして、ここは今回借りてきたメガネをかけている子供と犬。こういう度数です。これ、何のこっちゃいつもの通りわからないですね、サビアン。これどういうことかというと、人類の現在の水準ではまだ到達できない進化レベルに参入するために、成長が加速されていく段階ということなんです。子供や犬にはまだメガネという知性の道具はふさわしくないように見えますが、それを借りてきて、もう一つ上のレベルを見ようとしている姿。だから人類が宇宙的な知性とか宇宙的な新しい哲学を今、ついに今日学ぼうとしていると、享受しようとしているという姿でございます。ちょっと待ってくださいね。切るの忘れてました。はい。で、今回ちょっと先に、せっかくなのでチャートをお見せして喋りたいと思いますが、伊手座の満月のよいしょ。こちらですね。こんな感じでございますので、1ハウスの月と7ハウスの太陽で起こっている満月なので、自己と他者、内側と外側っていう、こういう関係についての学びはマストの満月となります。アセンダントはサソリ座で、より深い潜在意識の声に到達していこうという、こういう満月になりますし、その上での宇宙視点の哲学にリーチをしていこうという時になるのかもしれません。で、この月はですね、9ハウスの獅子座と火星、獅子座の火星とパンドラのくっついている、こことはトラインをしていて、3ハウスの水亀座の冥王星とセミスクエアをしてますね。それから5ハウスのお羊座のカイロンとトライン、12ハウスのサソリ座のベスタとリリス、このセットとセミスクエアで、3ハウスの水亀座のパラスとはセクスタイル、4ハウスウォーザードラゴンヘッドとスクエアを取ってます。これが月に対するアスペクト。で、太陽の方は6ハウスの牡牛座の金星とセミスクエアで、3ハウスの水亀座のパラスとトラインで、4ハウスの魚座ドラゴンヘッドとスクエア。つまり、大事なのはもうここだけでいいと思うんですが、7ハウスの双子座の太陽と1ハウスの伊手座の月っていうのもオポジション当然。ここにちょうど真ん中の4ハウスの魚座のドラゴンヘッドがT スクエアという、どちらにも90度で T スクエアというものを取っているということになります。で、T スクエアは占星術では人生を変えるきっかけとなるハイパーアスペクトと言われていますので、特に自分自身と他者、それからソウルの内側の声と外の社会との関係において、宇宙的視野での哲学的な気づきが生まれる人が続出していく満月。もう全然違う考え方、マインド、生き方にシフトする人も増えるかもしれません。それから満月は火星と調和していましたから、これは努力の成果が得られるというアスペクトで、そういう感覚も強くなりますから、この満月のエネルギーをモチベーションに変えて、
今報われるかも、もう一回頑張ってみようかなみたいにしていくのもおすすめです。で、もちろん、いて座も双子座も柔軟球と言われるところですね。そして、柔軟球全体的にエネルギーとしては強いものがありますので、そうすると、その柔軟球っていうのは季節の移り変わりの時を表すんですね。夏から秋へとか、秋から冬へっていうところが柔軟球ですので、何かこう過去と未来への狭間、これの移行期っていうのがまさにこのいて座の満月。なんかもうこう動きはあって、ちょっと見えてきている。確かに変わっていくあなたの人生。確かに変わりそうな社会、政治、世界、情勢。だけどまだ最終決定までは行っていないです、柔軟球は。流動的で、こう一時的なこう想定はあるんだけれども、想定内の中でのまだ前進という感じがしている。だからこういう感じです。だから確かに目覚めつつある。生まれる前のみたいな、こういう感覚を十分楽しんでいただくといいのではないかと思います。で、双子座もいて座も、この軸っていうのは知識という共通点があります。ですから、私たちが過去に学んできたことを未来にどう生かすか、まだはっきり見えてなくても、なんかこの可能性とか、モチベーションとか、ワクワクする期待のようなものが生まれていて、なんかそれは報われていきそうな感覚を感じている。こういうのがとても理想的なエネルギーかなと思います。で、つまりこの引き継ぎの期間なわけですけど、この引き継ぎの時期に、こういう時って一番焦るじゃないですか。なんかもう見えてるから、みんな行きそうだから焦らなきゃとか、いろいろこうジタバタする。この時期にいかに冷静に焦らず、未来の自分の可能性を信じて過ごすことができるかというところを宇宙はめっちゃ見てます。ここ大事。本当にあなたの可能性と宇宙がそれを助けてくれるということを信じてますか？それならば、信じてくれるなら、もちろん信じる人を私は助けましょう。あなたの期待に応えましょうという感じです。これちょっと話が先生術から飛ぶかもしれませんけれども、私がこのライフワークでしているのは、セプタグラムソウルジャーニーコーチング講座、脳科学と心理学とスピリチャリティを全部こう融合した、私が学んできたものを融合した、風の時代のコーチング講座、それからそれをもとにマニフェステーション実現プロジェクトというこの2つライフワークでさせていただいていて、皆さんがマインドを変えていくことでもっと簡単に、ね、ツールを変えなくても幸せになれるんだよというところにこう導いていくんですけれども、一つこの中でいつも大事なことは、やっぱりあなたが信じきっているものしか現実にならないということをみんなどうしても頭では分かっているのに行動に移してない。だから自分の未来を信じきっていないとその未来はやってこないのに、ダウトがあるからやってこない。で、じゃあツールを変えてみようとか、道具を変えてみようとか、新しい資格を取ってみようってするんですけれども、そうじゃなくて、あなたの中にダウトがある以上は無理なんですよ。これは脳科学で証明されている。脳っていうのは、ここの中にビジュアライズして信じたものを本当に起こったものとして勘違いするっていう性質を持ってるんです。勘違いして行動したり、勘違いをして決定をするから、まるで成功者のような考え方や決定や選択をしていくので、夢が叶うわけです。だからまず信じる力を育てるってすごい大事で、それをコーチング講座でも徹底的にやるんですね。ですから、今回ちょうどこのいて座の満月っていうのは、そういうので自分自身の未来を信じる力、絶対宇宙は私に味方してくれると信じる力が育っている人にとってはものすごくいい満月になりそうだと思います。それから満月の前の日、前日に蟹座に入ったばかりの水星、ね、そして木星、このちょっと前にこの2つはポンポンと蟹座に入るですけれども、その木星と水星は8ハウスで蟹座でくっついてコンジャンクションしています。で、これが4ハウスのお羊座の土星、海王星、エロス、セレスっていうこのお羊座軍団とスクエアを取ってるんですね。で、これはちょっと前に出した、木星の蟹座入りの動画で話したように、ワールドアクセスですね。日本語だとアクセスって書くかもしれませんけど、ワールドアクセスの上に乗っているです。今乗っている海王星と土星と木星のスクエアのエネルギーと
一緒になって、ものすごく強いエネルギーを生み出すいて座の満月と言えます。どういうことかというと、新しい世界に向けて、なんかめっちゃ分かりやすい大きな第一歩が始まる可能性が世界でも起こる十分あります。いて座のもう満月周辺前後ですね、6月中、何か大きなことが起こるかもしれません。そして6月の9日に双子座の木星と水星がコンジャンクションして、で、コンジャンクションを双子座でして、その後すぐに水星が蟹座に入って、その後追いかけるように木星が次の日に蟹座に入るんですけど、その流れで今度、いて座の満月っていうふうになってくるんですね。で、今回の満月のアスペクトの中では、この今言った流れは重要なアスペクトのうちの一つです。よいしょ。なぜならば、満月の月のいるいて座の支配星は木星なんです。で、木星がいるのは双子座。そしてその双子座の支配星は水星ですから。ってことになります。こうやって水星と木星が今つながっていくわけです。木星は宇宙規模の広い視点を象徴して、水星のマインドや思考に対しては大きなビジョンとか広い視野を持つことを促しています。で、また木星は蟹座にいると居心地がいいので、喜んでセルフケアとか自己プロデュースとか、自分で自分の機嫌を取ることにとても積極的になります。木星が蟹座に移るっていうのはそういうことなんですね。蟹座っていうのは内側の自分らしいエネルギー、自分のフィールド、自分自身、自分の家族ですからね。で、外側に目が行きがちな水星も、蟹座にいるうちは、まず自己メンテナンスの重要性というのにはスポットが当たっていきます。ですから、いて座の満月で眼鏡をかけた子どもは、自分の心の声を聞くことの大切さに気づいて、外ばっかり向いていたマインドを宇宙視点で、広い視点でもっと潜在意識のレベル、過去とか未来を含めてソウルジャーニーとして人生を受け止めるっていう新しい哲学的な生き方へと移行していくということが推奨されているいて座の満月のエネルギーです。で、ちなみにこの後16日に木星と土星のスクエアがオーブ0度でぴったり90度で起こりますが、満月ではすでにオーブを0ではないですけど、スクエアを形成しています。で、何回も言うように、それどちらもワールドアクセスにあるということは以前お話ししましたけど、これは自分の力で居心地の良い場所を構築するためのテストがやってくるよという意味になるんですね。それから獅子座の火星とパラスといて座の月とお羊座のカイロンは火のグランドトラインというのを通っていて、土星、海王星、エロス、セレスも火のお羊座にあるということで、社会的な使命を担うような、そういうそういう使命そのものだったり、自分自身がヒーローになって誰かを助けるということへの熱い思いが再燃焼していく人も増えるかもしれません。いいこと、素晴らしいことですね。みんながヒーローになろうとする。人に頼るだけじゃなくて。で、ちなみに木星と土星のスクエアは、これ3回目なんですけど、去年の8月に1度目が起こって、で、今回3回目のオーブゼロのスクエアで、これが一つのサイクルとして終わりになるんですけれども、1回目の去年の8月は魚座と双子座でのスクエア。で、今回はお羊座と蟹座でのスクエア。つまり、次のステップへの移行を示す柔軟球のスクエア、から活動期のスクエアにここは移ったということで、実際に始まりのエネルギーは前回よりも強くなっているということで、ところでこの土星と木星のサイクルっていうのは非常に重要で、先生術では2020年覚えてますか、12月もうその年の流行語大賞になるんじゃないかというぐらいネット上でも言われた言葉が Great Conjunction、 Great Conjunction、 グレートコンジャンクションね、流行りましたよね。それは木星と土星の5くっつく。で、木星と土星がくっつくのは20年に一度だけなので、大きな出来事。土星は過去です。木星は未来です。この2つがクラッシュするとき、時空が歪むみたいな、未来と過去の統合っていうのがバーンと起こる。水亀座のその時はコンジャンクションだったので、コミュニティとかヒューマニズムの時代が始まりました。
私もその頃からセプタグラムソウルジャーニーコーチング登録、これ登録商標して特許を取って、同志たちを募ってコミュニティとしての活動を始めました。で、何よりも皆さん2020年12月といえば、私たちが体験したあの出来事を思い出す人も多いと思います。私たちはあれから仕事のやり方とか家族の在り方、将来設計も変えましたよね。在宅勤務も増えたり、セルフケアの大切さなんかにも気がついたと思います。で、何よりも日常って突然奪われる可能性もあるんだってことに気づいて、より毎日日々を大切にしようと、そういう人も増えたはずなんですね。そして土星と木星の5から5年経って今度はスクエアとなって、でまたこうやって繰り返して20年後にまた土星と木星はくっつきます。この5年ごとのチェックポイントで方向を確認してずれている場合は軌道修正をするっていうのがこのタイミングです。ですから今がそれ。そうすると15年後にもう一度グレートコンジャンクションがやってきたとき、あなたは何をしていたいですか？誰といたいですか？どこに住んでいたいですか？どんな仕事をしていたいですか？そこに向けて軌道修正をしてください。ということです。いて座の満月は双子座の太陽は乙女座22度のドラゴンテールと魚座22度のドラゴンヘッドとは、グランドクラスになってますね。この月とね、太陽と。だから月太陽、ドラゴンテール、ドラゴンヘッドとグランドクラスになっているということで、これは土星と木星の関係と同じくです。ドラゴンテールは過去、ドラゴンヘッドは未来。このグランドクロスも何から何まで過去と未来が今融合して新しい未来に対して過去を全部ポジティブな光に変えていく、過去の反省を含めて未来により良き学びにしていく、そういう選択への軌道修正をしていくという時だと言えるのではないかと思います。では最後にドワッと12星座別、いて座の満月の星読みです。お羊座、恋愛や社交を楽しみましょう。パートナーのいない方は身近な人に注目してみてください。いる方は日常に喜びをもたらすような提案をしてみましょう。お牛座、職場で摩擦やストレスが多くなるとき、あなたの邪魔をする人、陰でかもしれないけど、いるかもしれませんが、相手にしないことが大事。冷静な対応をすることで、あなたの株が上がります。双子座、小さな見落とし、ケアレスミスに気をつけてください。大雑把なチェックではなくて、目の前のことを一つ一つ確認してください。その上ですでに学んでいる学びを突き詰めていきましょう。蟹座、未来の計画に対して焦らないことが大事。宇宙を信じてやるだけのことをやったら成果を待ちましょう。成果が出ているところを冷静に判断してそこに集中しましょう。獅子座、成果が出るときです。コミュニケーション、コミュニティや友達を大切にしてきた人はそこからのヘルプが入ります。めっちゃ入る、今月。大事にしてきてよかったなと思う。新しい一歩を踏み出すいいタイミングです。乙女座、これまで意外にも気がついていなかった大事なことに気がつきます。それは反省につながることかもしれない。それならばすぐ対応すればいいし、喜びのサプライズならばありがたく感謝していただきましょう。天秤座、1対1のつながりを大切にするときです。あなたをいつも新しい考えに導いてくれる人、より上を目指すきっかけになる人、人間関係を大切にしてください。さそり座、社会的立場で目立つ機会、力を発揮できる機会がやってきます。成長した自分を確認しましょう。いて座、あなたの満月です。あなたを照らします。火星はあなたの心を照らします。自分らしさをそのまま表現しましょう。自分の知りたいことや学び、やりたいこと全部チャレンジしてみましょう。ヤギ座、大事なことなのにすっかりないがしろにしてしまっていたことに気づいてしまうタイミングかもしれません。狭くなっていた視野が一挙に広がるので気がついたらすぐ対応して修正をしていきましょう。水亀座、物質的な安定について考える機会を持ちそうです。お金の管理などについても再考察してみるといいと思います。そして最後、魚座です。家族、仲間のサポートに助けられてきたことだけではなく、あなた自身も彼らをどれだけも助けてきた。
彼らに対してよくやってきたっていうことを自分で気づいてあげて、自分自身もいたわってください。自分にも家族にも仲間にも優しくしてあげてください。ということで、最後に、よいしょ、見ている皆さんに1枚引き。いて座の満月の1枚引きメッセージをください。ご縁があってここにたどり着いてくださった皆さんに愛を込めてメッセージを一つ。これいきましょう。ベシカパイシスです。これは新世紀科学のうちの、一番大事な、実はここからシード・オブ・ライフという新世紀科学が生まれ、そこに丸が増えていって、フラワー・オブ・ライフ、それからフルーツ・オブ・ライフ、ツリー・オブ・ライフというすべての新世紀科学ができる、これが一番一つ目なんですね。でしかもこれほら、過去と未来、スピリチュアリティとリアリティ、2つの世界が統合したときに、この真実の芽が出る。なんかつい最近もこれで出ませんでした？なんかの動画で同じことを話した記憶があるんですけど、まさに今、その過去と未来が統合されて、パカッと真実の目が開くときで、新しい哲学が皆さんの人生にも始まるのではないかと思います。そのうちの一つに私との出会いや、セプタグラムソウルジャーニーコーチングやガイアハウスとの出会いがあるととても嬉しいなと思っております。興味のある方はオンラインで個人セッションの予約いつも受け付けておりますし、それから何よりもセプタグラムソウルジャーニーコーチング講座、これを一緒に広めてくださるお仲間を全世界中にいつも求めておりますので、ご縁があればぜひどこかでお会いしてお話ししましょう。ということで、素敵ないて座の満月をお迎えください。